拍手。かまいたちの夜やってくぜ。新かまいたちの夜ですね。実況続き帰っていきたいと思います。自分のくしゃみで目が覚めた。こっちの悲鳴を裏切る。こっちは悲鳴だと思ってたのにね、やたら長い暗転で出てきたのがくしゃみっていうね、このふざけた主人公。どうなるのやら。いつの間にかヒーターが消えていたようだ。朝かと思って窓を見たが、外はまだ暗い。携帯電話を見ると午後9時45分。みんなと別れてからまだ1時間も経っていない。このままじっとしているのが一番いい。僕は再び目を閉じた。死亡フラグですね。今頃みんなはどうしているだろうか。まあ B でしょう。まあ A で回収するっていうのも悪かないけどね。まあでもこんな動画始まってまだ1分も経ってないのに、さすがに死亡フラグに突っ走るのはどうかと思うので B で行こう。今頃みんなはどうしているだろうか。僕は体を起こした。眠気は全くなかった。確かに酔いの口ではあるが、昨夜は一睡もしていないのだから少しまどろんでもいいはずだ。そうならないのはやはり生まれて初めて遭遇した殺人事件に神経が高ぶっていたからなのだろう。ユキノちゃんは目を覚ましただろうか。急に彼女のことが心配になった。ミユキちゃんがそばについてるとはいえ不安は拭いきれない。そらそうだよ、女の子一人であんなね、だだっ広いところに取り残してるっていうのはちょっときついものがあるよ。少し喉も渇いている。玄関でジュースを買うついでに雪乃ちゃんの様子を見てこよう。あん、自販機なんてあった？玄関で。廊下はしんと静まり返っている。僕の足音だけが辺りに響き渡った。なぜか胸騒ぎを覚える。我々はもうちょっと早い段階から胸騒ぎを覚えてますよ。階段を降りたところで心音が高まった。正常したはずのラウンジの扉がなぜか開いていたのだ。暖炉の炎のせいなのか、廊下に漏れた明かりが不気味に揺らめいている。ゆきちゃん？恐る恐る部屋の中を覗き込む。嫌な予感は的中した。みゆきちゃんおるか、ゆきのちゃんの姿も見当たらない。室内はもぬけの殻だった。ゆきのちゃんが目を覚ましたため、それぞれ自分の部屋に戻ったのだろうか。いや、一歩入れるでしょう。すぐに2階へ引き返し、京香ちゃんの部屋をノックした。誰？ドアの向こうから緊張した声が届く。僕だけど、雪乃ちゃん戻ってきた？俺さ、こういう時にさ、ノックの前にまず名乗った方がいいと思うんですよ。ねえ。え、まだだけど。何かあったの？雪ちゃんも雪乃ちゃんもラウンジにいないんだ。トイレじゃないの？だとしたら僕には確認できない。ついてきてもらえるかな？先ほどと変わらずラウンジにはやはり二人の姿は見当たらなかった。トイレを見に行った京香ちゃんが言う。トイレにもいなかった。そう。不安感はますます膨れ上がった。私を起こしたら悪いと思って二人でみゆきちゃんの部屋へ行ったんじゃない？確かにその可能性は考えられた。まあ最悪の可能性っていうのはこういう場合は考えたくないもんだよね。足早に階段を駆け上がり206号室のドアを叩く。3度目のノックでようやく眠気まなこのさとみちゃんが姿を現した。はーい、何なの？さとみ寝てたんだけど。みゆきちゃんたちは来てないかい？一人だけだけど。さとみちゃんは肩越しに、さとみちゃんの肩越しに中を見るが、誰の姿も見当たらない。ざわりと心が波立った。おかしいね、二人ともどこ行ったんだろう。京香ちゃんが両腕をさすりながら眉を潜める。喉が渇いちゃった。ちょっとここで待っててもらえる？さとみ、ジュース買ってくれるから。大きなあくびを連発しながら彼女は階段を降りていった。さあ来い。どういうことだと思う？二人はどこへ消えてしまったんだろう。急に声つくし、めっちゃ冷静やな、喋り方。中村さん、僕の問いに京香ちゃんは小さくかぶりを振った。雪乃ちゃんの内気な性格からして、誰か他の人の部屋にいるとは思えないけど。僕も同感だった。しかしトイレ以外は全て清浄されている。食材浴室で立ち入ることは不可能だ。お、浴室も無理なのか。屋外へ出たとも思えない。お前、ちなみに確認だけど、マスターキー持ってるだろうな。とりあえず、みんなに報告した方が。そこまで口にしたところで、よいしょ。もう想像に安い展開ですよ。さとみちゃんの顔面は恐怖で歪んでいた。その、なんか、なんだろう。もうちょっとあるでしょ。驚き方。なぜ正座よ。
玄関の方を指差し何かを口にしようとするのだが全く言葉にならない。みゆきちゃんは壁にもたれかかった姿勢でうなだれていた。青白いその肌にも肌にもはや血が通っていないことは一目見て明らかだ。これもう完全にペンションに泊まってた人たちのミスでしょう。どう考えてもこの子が一番危ないもん。どうしてラウンジに一人って。そうつぶやくの精一杯だった。お前らが殺したも同然だぜ。これつい先ほどまで抱いていた不安感もどこかへ消え失せ、なぜか恐怖心すら湧き出てこない。まるで全ての感情が麻痺してしまったかのようだった。そうだ、これは夢だ。夢なんだ。こんなところが、こんなことが現実に起こり得るはずがない。僕はベッドの上で心地よい寝息を立てて眠っている。部屋の温度が上がりすぎたために悪夢を見てしまった。ただそれだけのことなのだ。あ、注射器。穏やかじゃねえな。視界の隅で何かが光った。あれか、なんだっけ、モルヒネみたいなやつ。モルヒネじゃない、注射器と空のアンプルだ。注射器は蛍光灯の明かりを反射して不気味に輝いていた。まあまあまあ想像の範囲内ですね。これ完全にあの子を一人にした我々が悪いと思いますよ。ティーカップを持つ手が小刻みに震える。今になってようやく激しい恐怖感が湧いてきたのだ。先ほどまであまりにも衝撃が大きすぎたため神経が麻痺していた。それでよかったと思う。でなければ、さとみちゃん以上に無様な悲鳴を上げていない違いない。別に悲鳴は上げていいでしょう。死体発見したら普通悲鳴ぐらい上げるよ。僕の正面には青ざめたままのさとみちゃん。さとみちゃんかわいそうだよね。もうほぼ巻き込まれてここに来た上に、連れてきた友達が死んだとか、最悪じゃない？その隣では、神林夫妻が不安げな表情で座っている。京香ちゃんはさとみちゃんを心配そうに見つめながら僕の横に座り、池谷さんは立ったまま何やら熱心に考え込んでいる。おかわりはいかがでしょう。鵜飼さんが湯気の立つティーポットを持ってやってきた。カモミールの心休まる香りが辺りに漂う。はあ、まあ C かな。オーナーも一緒に座ろうぜ。オーナーもどうぞ座ってください。鵜飼さんにソファーを勧めたが、いえ、こうしている方が落ち着きますから。静かに答える。表情は穏やかだが顔色は決してよくはない。これは殺人だ。池田さんが不意に僕たちの方を向いて喋り始めた。遺体のこの部分に針で刺したような穴が開いていた。首の後ろを指でつつき、そう口にする。遺体の足元には注射器とアンプルが落ちていた。首の傷は注射痕と考えて間違いないだろう。さすが池谷さんだ。僕と違い実に細かいところまで観察している。わざわざ玄関で、それも首の後ろに注射を打つとは考えられない。彼女は何者かに襲われたんだ。あの子、毒薬で殺されたの？正気を失ったさとみちゃんがボソリとつぶやく。いや、毒薬じゃない。アンプルに記された薬名はマンドレイン、精神安定剤だった。首の周りにはロープの跡が残っていたから、おそらくマンドリンに眠らされた後、絞殺されたんだろうな。おお、なかなか周到な。注射器とアンプルは私のものだ。亀井さんは口ひげを撫でながら神妙に答えた。私はひどい不眠症でね、いつもマンドリンを持ち歩いているのだよ。この旅行にも何本か持ってきていたのが、先ほどポーチを確認したら全てなくなっていた。すまない、私の責任だ。え、妥当な推理で言ったらこの人が一番怪しいっていうことになっちゃうんだけど、俺この人じゃないような気がするんだよね。もう何の根拠もないけど、インシュリンとかの他の例外はありますけど、注射剤を患者に投与できるのは医師か看護師だけなのでは。片方の前だけを持ち上げ、池田さんは看板さんを睨みつけた。知り合いの医者に頼んでこっそり分けてもらったのだ。ちょっと違法な人がいますよここに。なんだねその目は。まさか私のことを疑ってるのか。疑うでしょ。まずとりあえず疑うでしょ。真相はどうあれ、あなたの持っていた薬が犯行に使われたんですよ。疑われて当然でしょ。私は何も知らん。目を閉じ、構えさんは静かにかぶりを振った。私がマンドリーを持っていることはここにいる全員が知っていたはずだ。
おかっぱ頭のお嬢さんにマンドリンを投与したのは私だったのだからな。冷静でいるつもりなのだろうが、次第に動きが荒くなっていく。私が風呂に入っている時なら誰だってポーチの中のマンドリンを奪い取るくらいのことはできただろう。となると怪しいのはあの時私と一緒に風呂に入った君たちということになるが、僕と池谷さんを交互に見て、神前さんは口の端をわずかに緩めた。マスターキーを持っている君ならラウンジに忍び込むことなど容易だったろうね。もしや君が彼女を殺したのではないか。出た、かまいたち名物、罪のなすりつけ合い。神前さんと僕の視線が交差する。おお、選択肢多いな。確かにその通りです。ダメでしょう。僕が本気で言ってるんですか。 B だな。本気で言ってるんですか。僕は神林さんを強く睨み返した。僕がマスターキーを持つのはあなたも賛成したじゃないですか。ついつい動きが荒くなる。うわ、揉めろ揉めろ。まあまあカイト君、京香ちゃんが割って入ってくれなかったら僕は立ち上がっていたに違いない。あれ、今立ち上がってなかった。ああ、座ってるのか。僕はプイッと横を吹いて向いた。神林さんの顔を見続けていると怒りが膨らむばかりだからだ。神林さん、カイト君が犯人ならどうして彼女は玄関に倒れているんでしょう。どういうことだね。マスターキーを持っているならいつでも出入りできるんですよ。だったらラウンジで寝ているところを襲う方が楽だし確実でしょう。どうしてわざわざ目を覚まして玄関に来るのを待ち構える必要があるんです。なるほど。だったら君か。そうだ、女同士なら警戒されない。君か、君がやったんだな。必死だなこのおっさん。自分じゃないのをこう証明するために必死ですよ。大人げない。今度は京香ちゃんを犯人扱い。もう言ってることがむちゃくちゃだ。京香ちゃんも腰に手を置いてため息をついている。やめましょう、あなた。ローズさんが穏やかな口調で斜めにかかった。悲しそうに目をしばたたかせながらさらに言葉を紡ぐ。誰が犯人かなんて今はそんなことを論じている場合ではないでしょう。行方不明の白川さんを探さないと。全員を集めた方がよろしいのではありませんか。ああ、鵜飼さんかよ。鵜飼さんが口を挟んだ。この場にいるのは全部で7人。大森君と黒井さんにも事態を説明するべきだろう。あ、雪乃ちゃん、もしかして大森君の部屋にいるんじゃ。なんで。京子ちゃんはそう一人が落ちると、血相を変えラウンジから飛び出していった。待って京子ちゃん、一人じゃ危ないよ。大森くんの部屋にいたらいたで、それはまたなんか違う犯罪が起きてるんじゃないか。雪乃ちゃんが大森くんの部屋にいるだなんて、どうしてそう思うの。大好きなアニメキャラにそっくりな雪乃ちゃんを自分の部屋に連れて行ったかもしれないでしょ。それはないよ。あの人、生身の女性にはまるで興味を持っていない様子だったし。警戒させないための演技だったかもしれないじゃない。京子ちゃんは207号室の前で立ち止まると、そんな演技が彼にあるとは思えないけどな。大森くんいる？ここを開けて。ドアを勢いよく叩いた。わあ、もうどうやって見てるんでしょうねこのアニメを。なんだよ想像しいな。京香ちゃんが室内に入ろうとすると、おいなんだって言うんだよ、勝手に入らないでもらえるかな。テレビ画面には雪乃ちゃんに似たおかっぱ頭の女の子が映っている。ちょっと可愛いよなこの、なんだっけ、ポポリンやっけ。なるほど、これが、ボッコちゃんか。これがボッコちゃんか。テレビには小型の DVD プレイヤーとイヤホンがつながっていた。ああ、DVD で見てたわけね。わざわざそんなものまで持ち込んでアニメ鑑賞を楽しんでいたらしい。テレビの中のボッコちゃんが屈託ない微笑みを見せる。しかし現実の彼女はどこにも見当たらない。京子ちゃんは続いて2号室、205号室のドアをノックした。黒井さんの部屋だ。中から足音が聞こえ、ドアノブがゆっくりと回った。おう、まだご存命ですか。緊張感が高まる。失踪ぐらいのことはしてるかなって思ったけど。相変わらずコートは着たままだし、サングラスとマスクもつけたままだ。マスクはともかく部屋で一人きりになるときにサングラスをかける必要なんてないだろう。僕たちに素顔を見られたくなくて慌てて装着したとしか思えない。何です。クレイさんは低くここもくぐもった声を出した。マスクで口を覆われているとはいえ、相変わらずボソボソと聞き取りにくい喋り方だ。雪乃ちゃんの姿が見当たらないんですけど、心当たりはありませんか。何らも応じすることなく京香ちゃんは尋ねた。
その質問に彼のこめかみがわずかに痙攣したのを、僕は見逃さなかった。この男、やはり事件と関わりがあるのだろうか。関わりがあるかわからないけど、少なくとも何かしらの黒い部分はあるでしょう。黒いだけに。まあここまであからさまに怪しいと逆に何もないのかなとかも思っちゃうけどね。これで黒井が犯人やったらもう激おこですよ。評価が俺も釣られてアマゾンで悪い評価つけに行くわ。僕たちの後を追い、ラウンジにいた5人も2階へと上がってきた。うすら寒い廊下に雪乃ちゃんを除く全員が集結する。みんなお互いを見る表情がぎこちない。この中にみゆきちゃんを殺した犯人がいると疑っているのだ。それは僕も同じだった。つい1時間前とはまるで状況が違う。赤城恵美の遺体が見つかった時ももちろんショックは受けた。大変な事態に巻き込まれてしまったと慌てた。しかし心のどこかで僕とは関わり合いのない出来事だとも感じていた。生前の彼女とは一度も会ったことがなかったし、事故か他殺かさえはっきりしなかったからだ。だがみゆきちゃんの場合はそうじゃない。先ほどまで一緒に笑っていた仲間が死んだ。状況から見て殺されたのは明らかだ。あれだけ捜索したにもかかわらず怪しい人影は見つけられなかった。僕たち以外の誰かがこのペンション内に潜んでいるとは考えにくい。となるとみゆきちゃんを殺した人物は僕たちの中に存在することになる。誰だ、誰がみゆきちゃんを殺したんだ。僕は一人一人の顔を見つめた。新海さとみ、みゆきちゃんの友人で看護師の卵。他の人たちは今日初めてみゆきちゃんと出会ったのだ。殺人までの動機が発生したとは考えにくい。しかしさとみちゃんなら元から殺意を抱いていたということもあり得る。いやー、ないでしょう。それに飲み物を買おうとしているみゆきちゃんに彼女なら警戒されることなく近づけただろう。大森坊、大森、これ坊でいいの？何がし？一見ただのアニメオタクだ。しかし何の変哲もない人形に50万円支払うと申し出るなど、常識では考えられない言動や行動が多々見受けられる。後付けにも程があるな。これ推理って言わんぞ。ひょひょとした態度もどこか最適に感じられた。もう言おうと思ったらいくらでも怪しい部分出てくるよ。こんな状況で不可用な。このペンションのことを知り尽くしている彼なら誰よりも自由に動き回ることができただろう。事実はもう一つのアンジュの合鍵を持っている可能性だって否定できない。まあ確かにそれはそうだな。みゆきちゃんだってオーナーなら気を許したのではないだろうか。神林龍之介、犯行に使われた精神安定剤マンドリンの持ち主だ。マンドリンは何者かに奪われたのだと話していたが、それも彼の狂言かもしれない。最初出会った時は落ち着き払った紳士に見えたけれども、一旦興奮するとすぐには気持ちを抑えられない性格のようにも思える。まあまあ沸点は低そうだね。このおじちゃんカッとなったら何をするかわからない。今日初めてばっか会ったばっかりの看護師にカッとなることあるかい。かましローズ、今のところ誰よりも冷静さを保っている。だがその落ち着いた態度が逆に疑わしくも思える。もう何でもいいんでしょう。非力な彼女にみゆきちゃんを交差する力があったかどうかは分からない。しかし夫を変わっているのだとしたら、ことあることに犯人は詮索すべきではないと口にするのも実は夫を守るためなのかもしれない。黒井総一郎、最もつかみどころのない男だ。名前以外何も分からないと言っていい。サングラスとマスクを常に装着し、絶対に素顔を見せようとしないとはなぜか。池谷正也、ローズさんの次に冷静沈着な人物だと思っていいだろう。ローズさんと違い犯人を暴き立てることに必死だが、それはみんなを誘導し自分を容疑者から外すための作戦とも考えられる。なぜ犯人でないにしても池谷さんは僕たちの知らない何らかの事実を握っているはずだ。彼の様子を見ているとそう思えてならない。まあ確かに何か気づいてそうな感はあるよね、この人。そして立花京花、彼女だけは犯人であるはずがない。お前エコひいきにも程があんぞ。今の流れで言ったらせめてこじつけでもいいから、なんか一つぐらい疑いを持てよ。僕はそう信じていた。根拠を示せと言われても困る。何もかもが理屈で説明できるわけではない。何もかもをへりくつで説明してきたお前が言うんじゃないよ。これで全て、いやもう一人いた。未だ行方のわからぬ白川幸乃だ。ある意味最も怪しい人物だと言っていいだろう。みゆきちゃんの遺体が見つかった後は行方不明になっているんだ。疑われて当然だ。誰も口に出さないが同じように思っている人は大いに違いない。池谷さんが行動を起こした。ここであれこれ話していても仕方がないな。
とにかく白川さんを探そう。そうだ、まずは雪乃ちゃんの行方を追うべきだろう。彼女が意識を取り戻したなら新たに判明する事実も多々あるはずだ。ちょっと気になることもあるしね。雪乃さんは何やら意味深な言葉を残して1階へ降りていった。勇気あるな。黒井さんも彼の後を追いかけようとする。どういう風の吹き回しか、今回はやけに行動が早い。あの、僕は黒井さんを呼び止めた。ん？1時間ほど前、黒井さんの部屋を訪ねましたが、返事がありませんでしたよね。どっか行かれてたんですか？いや、眠ってたんだ。彼はくぐもった声でそれだけ答えると、足早に僕の前を離れた。表情が読み取れないため、その発言が本当かどうかは判断がつかない。白川さんを探すと言っても、メガネのフレームをいじりながら、鵜飼さんが前根を寄せる。トイレ以外は全て鍵をかけておいたんですよ。一体どこへ行くというんです？京香ちゃんが答える。女子トイレはさっき私が調べました。誰もいませんでしたけど。じゃあ僕は男子トイレを見てくるよ。そう口にするなり大森くんは廊下をかけていった。誰に命じられたわけでもないのに率先して行動するなんて珍しいこともあるものだ。京香ちゃんが提案した。念のため他の部屋も調べておいた方がよくないですか？もしかしたらお風呂に入ってるのかもしれませんし。しかし浴室は施錠して。鵜飼さんが言い終わる前に京香ちゃんが口を挟んだ。そのつもりでうっかりロックし忘れたってこともありえるでしょ。可能性は薄いと思ったが、こうなったら徹底的に調べておいた方がいいだろう。鵜飼さんもそれでみんなが安心するならと思ったのか。では皆さんで院内を調べていただけますか？私は男湯を見てきますので。そう口にした。あの雪乃ちゃんがなんか死んでるっていう可能性はとても考えられないんだよね。理由はないんだけど。鵜飼さんの後に続いてみんな階段を降りていく。なんかメインキャラクターな気がしてならないんだよね、あの雪乃ちゃんは。やり残したことに気づいた僕はみんなからそっと離れた。おい、そういう行動が怪しまれんだぞ。分かってんのか。まさかあの子まで殺されるなんてことはないよね。里美ちゃんの怯えた声が耳に届いた。そんなこと絶対にあってはならない。僕は205号室の前に立った。お腹に巻いていたマスターキーを外し、鍵穴を差し込む。おいおい、そういう行動がさ、疑問を生むんだぜ。疑いを生むんだぜ。黒井さんの部屋はまだ一度も調べていない。本人のいない今なら自由に忍び込むことができる。ちょっとした犯罪ですよ。犯罪ですよ。軽犯罪ですよ。願ってもないチャンスだ。中に入り、明かりをつけた。出た、意味のない探索パート。何を調べろって。今度は見るからに怪しいもの、これしかないでしょ。おそらく黒井さんのカバンだろう。中から出てきたのはこの地方のガイドマップだけ。なんならもうこの人がさ、あれなんじゃないの？黒井さんが誰だっけ、夢のミキじゃないの？おそらく黒井さんのカバンだろう。中から出てきたのはこの地方のガイドマップだけ。付箋紙の貼られたページをめくると大きくうねどり様の写真が掲載されていた。見るからに怪しい男だが、実はただの観光客だったのだろうか。いつ黒井さんが戻ってくるかわからない。こんなところを見つかったらあだあだ厄介になるだろう。僕はもう一度室内を見回して足早に部屋を出た。ほら、いらんやろ探索パート。一人きりで廊下に佇むとひどく不安な気持ちに襲われた。雪乃ちゃんはどこへ消えてしまったのか。彼女が犯人だと分かればまだいくらか救われるような気がした。これ以上誰も疑わなくて済むからだ。だけどもし雪乃ちゃんまでが殺されていたらこのカメラの引きやめて、ちょっと怖いから。最悪の結果になっていないことを僕はひたすら祈り続けた。やがて階段の方から足音が聞こえてくる。女を調べに行った京香ちゃんと里美ちゃんが戻ってきたのだ。オーナーに鍵を借りて露天風呂まで調べてみたけど、女にはいなかったよ。京香ちゃんがそう報告する。そりゃそうだよね。死体を見つけたその場所ですのんびり湯船に浸かるなんて、そんなことができるわけないもん。里美なら絶対無理。鎌石夫妻は一緒に女を調べに行ったはずなのに見当たらない。二人ともトイレ。京香ちゃんがそう言うと、里美ちゃんはまた顔の前で大きく手を振った。みんな度胸あるよね。よくトイレなんか行けるよ。里美は無理。絶対に無理。お前何にもできないやないか。などと言ってると、鎌石夫妻は鵜飼さんと連れ立って戻ってきた。男湯にも異常はなかったという。さらに駆け足で大森くんが戻ってきた。
あーすっきりした。満面の笑みを浮かべている。自分から調べると言い出すなんて珍しいと思っていたが何のことはない。ただトイレに行きたかっただけなのだ。残るは二人、池谷さんと黒井さんだった。笑顔の雪乃ちゃんを連れて帰ってきてほしいと願ったが、いつまで待っても彼らは現れない。開始したから10時半を知らせる時計の音が響いた。ねえ、いくらなんでもちょっと遅くない？まあ次消えるとしたら池谷さんかな。里見ちゃんが不安げな表情を顔いっぱいに貼り付けた。彼女の言う通りだ。二人が2階から降りていってからすでに20分以上が経過している。建物の外を探しているんだとしても少し遅すぎやしないか。ちょっと探してくるよ。私も一緒に行く。京香ちゃんが後をついてくる。京香ちゃんは全身が小刻みに震えていた。僕にとって池谷さんは今日初めて出会った他人だが、彼女にとってはそうじゃない。毅然と構えているが本当は気が気ではないのだろう。ラウンジ前を通りかかる。どうしたの？こわばった僕の横顔を見て事態を察したらしい。何何？僕を押しのけ京香ちゃんはラウンジへと飛び込んだ。ダメだ京香ちゃん。慌てて呼び止めたが遅かった。どっちだ？あーやっぱそうか。嘘。まさやさん。両手で顔を京香ちゃん。続いて言葉にならない悲鳴があたりに響き渡った。いや、ここまで来ても俺は黒いじゃないと思うんだよな。なんだこれは。ぼんやりとした頭で考える。一体何が起きているんだ。現実感がひどく希薄だった。はい、ってことで今回ここまでにしときますか。いや、この短い時間で2人も死んだけども、次回またこの続きやっていきますので、よかったら見てやってください。今んとこ何が何やら全くわかんないね。犯人も全くわかんないし。ってことで、またね。